今日はひっちゃんが泊まりに来てるよ。ああ、久しぶりね、皆さん。今日は一日中外で遊んでたのよね。家にこもってばかりじゃつまんないからね。ひきこが昔引きこもっていたのが嘘みたいね。そうね、私も今はだいぶ丸くなったわね。昔は出かけるといえばたまに夜中にいじめっこ引きずりに行くだけだったし。ひっちゃん怖い、強い。引きずるのって重くないの？それなりに重いわよ。でも頭に来てる時はすごい力が出るじゃない？そうだね。花子もそういえば友達についてた悪そうなやつをやっつけたことがあったよ。夢中になってる時はそんなもんさ。さて花ちゃん、今日もお楽しみの時間でしょ？うん、お母さん、怖いお話して。オッケー、こんなお話はどう？拾い食い。俺は柴犬を飼っていて、毎朝散歩に出かけるのが日課だった。外に行くぞ、豆蔵。家を出て線路沿いをずっと歩いて、踏切を渡って公園に行って帰ってくるというのがお決まりの散歩コースだった。ある朝、俺はいつも通りに犬を連れて散歩に出かけ、公園に着いた。豆蔵、朝は気持ちいいな。誰もいないし、ちょっとリード外してやるよ。この時間帯は人も車もほとんど通らない。豆蔵は嬉しそうに草の上をかけていた。ちょっと飲み物買ってくるからね。公園に設置された自販機でジュースを買い、お釣りを取って振り返ると、さっきまで近くにいた豆蔵がいない。え、豆蔵、どこに行った？名前を呼びながら辺りを探すと、豆蔵はちょっと離れた線路にいた。あ、こっちおいで、豆蔵。名前を呼ぶと、豆蔵はすぐに走ってきた。心配するじゃん。お前一瞬でいなくなるなよ。あ、またなんか食ってるな、お前。散歩中、たまにだけど俺が気づかないうちに何か食べていることがある。豆蔵は拾い食いする癖があった。おい、食うなよ。ダメだよ。たまに毒を入れた餌をわざと置く奴がいるだろ。だからできるだけ気をつけてたのに。豆蔵は俺が近づくと怒られると思ったのか、ちょっと離れたところで加えたものを噛み始めた。おい、やめろって。夢中で食べてるものを見て、うわっと思った。何かの肉だ。泥で汚れたピンク色の肉。なんかすごく気持ち悪いって思って。こら、食うなって。豆蔵の口から引っ張って遠くに投げ捨てた。何でも食うなよ、お前。行くぞ。さっきのピンク色の肉のぐにゃりとした感覚が気持ち悪い。生臭くなった手を洗いに公園に戻るつもりだった。そして歩いていくと、何やら公園の方が騒がしい。何かあったのか？楽しい雰囲気ではなさそうだ。人だかりの中に駅員さんが数人いる。そしてパトカーや救急車のサイレンが聞こえてきた。俺は嫌な予感がした。何かあったんですか？ああ、誰か飛び込んだみたい。目撃証言によると、女性が自殺を図って飛び込んだらしい。しかもぶつかったのは急行の電車で、遺体はかなりバラバラな状態で遠くまで飛び散ったらしく、回収するのも大変そうだという話。俺は公園で静かに青ざめながら手を洗った。まさか、あの肉。散歩に行くのがトラウマになりそうな出来事だったんだけど、その後、もっとショックなことが起きた。豆蔵が翌日死んでしまったんだ。死因はわからなかったけど、俺はあの肉のせいじゃないかと思った。ペットの葬儀屋さんに依頼して火葬してもらった後、豆蔵の骨は家族みんなで庭に埋めた。これからもずっとそばにいられるようにと思って。ごめんな、豆蔵。あの日俺が散歩に連れて行かなければよかった。何言ってんの、あんたのせいじゃないよ。母さんはそう言ってくれたけど、家族みんなで悲しみに暮れていた。豆蔵を庭に埋めてから、時々夜中に庭の方から物音が聞こえるようになった。
いつも来る野良猫が来てるんだろうと思い気にしなかったんだけど、試験前で遅くまで勉強してた時だ。トイレに行こうとしたら変な音が聞こえてきた。地面を掘るようなガリガリという音だ。あ、まさか猫が豆蔵の墓を荒らしてるんじゃないだろうな。俺は頭にきて追っ払ってやろうと庭に出たんだ。おい、こら、何して。目を疑った。庭にいたのは四つん這いになった知らない女で、そいつが豆蔵の墓を掘っていたんだ。なんだこいつ。まさか人間だとは思わず驚いて固まっていると、その女は振り向いてこっちに近づいてこようとした。うー、なんだお前。なんなの、どうしたの。家族が駆けつけてきた時にはもうその女の姿は消えていた。後日、豆蔵は庭じゃなくて改めてペット霊園に入れてもらった。あの日自殺したのは女だ。四つん這いのあいつはまさかと思っている。はい、おしまい。わお、怖かったわ。最後女の人何しに来たのかしらね。四つん這いって怖い。あら花子、今夜は珍しく起きてるわね。だってせっかくひっちゃんが来てるからね。前は起きていられなかったけど、花ちゃんも成長してるのね。はあ、ひきこが眠くなっちゃった。一緒に寝ようか花ちゃん。わーい、ひっちゃんと一緒に寝る。お母さんおやすみ。貞子、先に寝るわね。おやすみ。ええ、私は朝ごはんの準備をして寝ようかな。おやすみ花子、ひきこ。皆さんも良い悪夢を。